はい、皆さんこんにちは、気候変動適応センターの砂川です。今日はですね、我が適応センターのご紹介ということで、各センターのメンバーとか、室長とかにお話をちょっと聞きながら皆さんにご紹介したいと思います。はい、それでは行きましょう。はい、それではですね、観測研究室に行きたいと思います。はい、お願いします。国立環境研究所自体がすごく広いので、東京ドーム何個分でしたっけ？そんな情報は聞いたことなかった。それは分からない。はい、あ、そうですか、すみません。あ、ここにありました。観測研究室、今年からちょっと名前が変わりましたので今古い看板ですけど、気候変動影響観測研究室というところです。失礼します。推進室の砂川です。あ、お疲れ様です。砂川です。ですね、ちょっと YouTube 企画でお邪魔してるんですけど、はい、今日室長はいらっしゃいますか？室長は今日は秘密でんで。あ、いらっしゃらない。はい、すみません。今日小枝さんは一人ですか？はい、僕一人です。この時期になるとやっぱり野外調査の方にみんな出ちゃうんで、あ、割となんかこう野外調査なくなっちゃうことが多いんですよ。すみません。あ、そうなんですね。はい、分かりました。すみません、ちょっと突然で恐縮なんですけど、はい、今各部屋お邪魔して、メンバーの方にお部屋のまあ、どんなお仕事してるかっていう紹介をしてもらってるんですけど、はいはい、ちょっとお付き合いいただいてもいいですか？大丈夫です。すいません。はい、じゃあ失礼します。こちらの観測研究室はどんなお仕事をされてるんですか？はい、観測の研究室なので、まあ、ざっくりと言うと気候変動によって何が起きているのかっていうのを、まあ、いろんなものを対象に観測をしてますと、まあ、その中でもこの室の中では、まあ、自然環境における自然環境分野における影響みたいなのをこうメインにフォーカスして見ていくような体制 の、 メンバー構成にはなっています。気候変動だけで全部が起きているわけではなくて、うん、はい、まあ、人間の影響ももちろんありますし、はい、まあ、他のその何て言うんですかね、その、まあ、結構人間の影響が多いんですけど、はい、土地利用の変化であるとか、その、うん、まあ、海洋におけるその酸性化であるとか、はい、まあ、あとは湖水の方を、ね、上げるとその、まあ、増えようとか、うん、その人間がこう出す栄養塩がこうかなり多くなってしまって環境が変わるみたいな、まあ、いろんな要因がこうごっちゃになって全ての影響が起きるので、まあ、背景に何があるのかをちゃんと抽出できるような観測のスタイルというか観測の手法をちゃんと考える。でその気候変動の影響がやっぱりこれくらいはありそうですねっていうところまで言えるように観測のやり方を考えるっていうことを言ってます。なるほどですね。 ありがとうございます。それですね、一番最初に野外活動とおっしゃってたのは、そういったものをやっぱり、自然環境分野ということで、外に出てその観測をされに行かれてるってことになるんですね、野外活動とおっしゃって。そうですね、観測をすることももちろんそれがメインで、でガンガン観測には行ってますし、今も室に行って払ってますので行ってるっていうのはあるんですけど、うん、まあ、あとは最近は特に注目しているのは昔のデータですねをよく取ってくるということを注意してやろうとしてます。まあ、なのでこう 今もここにありますけど、はい、こういった過去のデータをいろいろ積み上げて集めてきて、でこういったものからデータを吸い上げて現在と比較するような研究ができないかという作業をしてます。こういうデータがありますので、こういうものを使わせてもらって、まあ、過去にある手書きですね。手書きです。当時なんで。すごいですね。はい、こういうデータを使って本当にこの、まあ、同じようなところに行って調査してみたらどれくらい変わるのかなみたいな解析をしてみたり。ありがとうございます。大変勉強になりました。ちなみに小出さんの好きな植物はありますか？あ、僕ヒメシャラが好きですね。肌樹皮がすべすべ でオレンジ色に近い樹皮をしているんですよ。なかなかその幹が生めかしくて好きっていう感じです。最後なんですけど、こちらの研究室では何名さんいらっしゃるんですか、スタッフさんは？スタッフ全員合わせると9名ですね。9名、はい、室長合わせて9名ですね。はい、今日はすいません、本当にお忙しいところありがとうございました。いいえ、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。失礼いたします。はい、今度は影響評価研究室に行きます。この森の中にあるみたいなので、ここを進んでいきたいと思いますのでお願いします。自転車がありますね。自転車ありますね。何ですかね、これ。発電機ですね。
定の消費電力と自転車発電。怒られないですかね。いや、いいんだと思いますきっと。お、結構重そうですね。あ、ちょっと重いですね。でもなんか何か発電されてるように思えないんですけど。いらっしゃいました。はい、はい、あのですね、今日は突然すいません、YouTube の動画撮影してまして、はい、気候変動適応センターの、各研究所を回ってですね、ちょっと突然なんですけど皆さんにインタビューをさせていただいているというところでございまして、ちょうど室長がいらっしゃいましたので室長にインタビューしたいと思います。すいません、 お忙しいところ少しだけ。いい、はい、ありがとうございます。こちらの影響評価研究室はどのようなご研究をされているところなんですか。そうですね、簡単に言うと気候変動、はい、地球温暖化の、はい、まあ、影響を予測している、はい、予測のための研究をしています。あ、なるほど。よくシナリオとかっていうのことは聞くんですけども、はい、そういった形のご研究になるんですかね。そうですね、だからまずは、将来の気候がどのようになるのかっていうことを、はい、まずは想定しないといけなくて、はい、その将来の想定のことを気候シナリオと言います。なるほど。で、まずその気候シナリオっていうのを作って将来はこうなるっていう予想をして、でその上でどんな影響が社会に出てくるのかっていうことをやっていきます。でその社会の影響も、いろんな要素があって、はい、例えば農業に対してどういう影響があるのかとか、はい、人の健康に対してどういう影響があるのか、はい、熱中症とかですね、はい、あとは、例えば災害ですね、水害がどのように変わっていってしまうのかってことをするんですけども、うんうん、それぞれが全然違う対象なので、ですね、はい、だからそれぞれの専門家がいて、で農業だったら農業の専門家、災害だったら災害の専門家がいて、でその人たちがモデルというか、その気候の変化に対してどのように災害が変わっていくかというようなことを、はい、シミュレーションするためのモデルを作っていて、でそれを使って予測をしていきます。あ、なるほどですね。我々も適応推進室というところで、まさにその将来どうなっていくのかということによって、それに対して、適応策をどのように打っていくかという、はいはいはい、まさにその土台となるような研究だということですかね。そうですね、だから適応策を打つには、今がどのような状況になっていて、はい、それが温暖化によってどれくらい悪くなってしまうのか、はい、でそれをどうやって少なくとも今より悪くしないようにするのかというのが適応策なので、はいはい、影響を予測するのが適応策の適応策を考えるための第一歩ですね。はい、ありがとうございます。はい、ちなみにこちらの研究室はスタッフさんは何名さんいらっしゃるんですか。はい、だから私が室長が1人と、はい、あと研究員、主任研究員が2人いて、はい、2人、はい、であとは秘書さんが1人います。はい、であとはリサーチアシスタントといって、アルバイトの学生さんがいまして、はいはい、この方が4人かな。あ、4人。なるほど。はい、であと忘れちゃいけないのは特別研究員の方で、なる、特別研究員の方が3名。3名、はい、ありがとうございます。はい、すみません、ちょっとせっかくなんで、はい、今ちょうどいらっしゃる方に、はい、ちょっとインタビューしたいと思うんですけど、はい、よろしいですか。はい、お願いします。すみません、お忙しいところ、はい、ちょっとインタビューなんですけど、今、こちらどんなお仕事をされていらっしゃいますか。はい、出員の皆さんの書務系ですかね。あと研究に関するいろんな会計やらその他諸々の業務をお手伝いする感じです。あ、なるほど。はい、ありがとうございます。はい、すいません、ちょっと突然ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。これで5つの研究室が終わりました。皆さんいかがでしたでしょうか。高評価、それからチャンネル登録、ぜひよろしくお願いいたします。それでは。